私も西田さんもですね、戦後レジームからの脱却ということを常に申し上げています。戦後レジームからの脱却、私が、大学を卒業した年はですね、昭和、これは1977年ですね、1977年になりまして、この年に私は大学を卒業いたしました。この年にいろんな出来事が起こりました。一つは、バングラデシュの脱下において日航機が赤軍派にハイジャックされました。ハイジャッカーの要望はですね、福越州の釈放と身代金でした。要求に応えなければ一人ずつ福越州を人質を殺していくと、日本国政府を、揺さぶったんですね。当時の時の政府はこの要求に応えて超法規的に福越州を釈放しました。そして身代金もつけた。その時国際社会から非難されましたね。日本はテロリストに屈してテロリストを矢に放った、とんでもないと。今から時の政府を非難することは簡単なんですが、では別の道が取れたかということなんですね。憲法の前文にはこう書いてあります。平和を愛する諸国民の公正と真偽に信頼して我らの安全と生存を保持しようと決意した。つまり私たちの国の安全、それは外国にお任せしますよ、随分思い切ったことが書いてあるんですね。ですからこんなことが起こるということは想定していないんです。ですから例えば自衛隊や警察を派遣して救出のためのオペレーションをやろうと思ったら、それは憲法に違反をしていると言われていた。ですからできない。あるいはまたそのための法律もなければ能力もないんですね。でバングラデシュに代わりにやってくれと言っても、日本よりはるかに貧しいバングラデシュに自分たちは命はかけないけれども、あなたたち代わりにやってくれと言ったってこれやってくれませんよ。これは他の国に頼んだってそれはやってくれなかった。となれば日本人の乗客たちを救出するためには彼らの要求を受け入れるしかなかったんですね。でもこの後皮肉なことに10月にソマリアで PFLP によってルフトハンザ機がハイジャックされて、当時のシャミット政権は JS-9 という特殊部隊を送って乗客を救出しました。世界は称賛しましたね。日本と全然違う。同じ敗戦国でありながら何が違ったかといえば、それは西ドイツは憲法を変えていてそれを可能にした。日本は憲法に指一本触れてなかったからそれができなかったということになりました。で今年の9月に石川県で久米豊さんという方が北朝鮮によって拉致をされた。警察は実行犯を捕まえて、そして暗号票も手に入れたんですね。でキム・セホという北朝鮮の工作員がやったことも分かった。北朝鮮の工作機関がやったことも分かった。しかしそこで平和を愛する諸国民と物議を醸すことを躊躇しました。なんと捕まえた実行犯を皆さん釈放しちゃったんですよ。せっかく捕まえたのに。そして主犯のキム・セホはそれから延々と捜査を続けるにとどめました。で私が官邸に入った後国際手配をした。それまで20数年間ただ単に地道な捜査を続けたんですね。国際手配しなかった。外交はメッセージなんですね。北朝鮮はびっくりしたんですよ。北朝鮮のまさに拉致作戦が露見するかと思ってヒヤヒヤしたら釈放してしまった。指一本触れなかったんですね。でここで北朝鮮はもう大丈夫と思ったんですね。拉致作戦を続けても大丈夫とそう彼らは思った。外交はメッセージですから。結果何が起こったかといえば、2ヶ月後の11月に新潟の海岸から横田めぐみさんが拉致をされたんですね。あの時分かっていたんですから、10月11月に決意して北朝鮮に久米さんを返しなさい、そしてキム・セホを日本に送還せようと要求していたら、今でもめぐみさんは日本で幸せに暮らしているかもしれない。戦後のこの体制は、憲法は13歳の少女の人生を守ることができなかったんですね。この現実は今でも変わってないんですよ。この現実に我々立法府の一員は向き合うべきだというのが私や西田さんの主張であります。
そう簡単な道ではありませんが、チャレンジしなければ成し遂げることはできないという思いで我々は頑張っていきたいとこう思っているところであります。